必要ならば精密検査に進むことです。自宅検査で異常なしでも安心できないケースってありますか？これはあります。異常なしと言われるとほっとしますよね。でも自宅検査は簡易検査なんで、結論として症状が強いのに数値が出にくいというタイプは見逃されることがあります。おすすめはいびきが大きい、呼吸停止を指摘された、あと日中の眠気が強い、朝の頭痛や高血圧があるなら、血管が軽くても症状優先で再度検査をして、必要ならば精密検査に進むことです。またいびきラボなんかのアプリも比較的有用です。いびきでお悩みの方、いびき治療専門上野いびきクリニックまでお気軽にご相談ください。